さあ台風、今暴風域もう出るよ。もう暴風域がなくなる。さあ北谷町カリフォルニアサイドです。ボールです。すげえビッグウェーブです。ちょっとサイド気味のオフショア、サイド気味のオフショアです。すごいブレイクしてます。いい感じだな。明日ぐらいはサーファーがいっぱいです。今日は無理だね。明日ぐらいサーファーいっぱいです。ボールは意外とクローズ気味、あまりいい波ではないけれども、カリフォルニアサイドはビッグブレイクです。おお、くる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 。これ巻かれたら死ぬな。バックオーションはきつそうです。後で YouTube にアップしよう。暴風域かな。もう抜けてるもんね、暴風域は。すごいな。なんかうねりはそんなに大きくないけど、風がきついな。風がきつい。入ったら死んじゃうな、お前たちだったら。いや、サーファーだったら僕はサーフボード持ってるからもうパパもうサーフィンやってないもん今。溺れるよ。結構いいね。明日ぐらいいい波だろうな。はい、終わり。